これでメイクしてみようかな。遊びに来てよ。へへ。あれ、なくなっちゃった。僕のくしゃみでメイクセットがなくなっちゃったみたい。エルサー、一緒に探して。一緒に探して。いいよ。探しちゃおう。しめしめチャンネル。飛んでいっちゃったメイク道具探してみよう。まずはここ怪しいな。あるかな。あ、見つけた。リップ1本発見。次はマニキュアを探してみよう。あそこの雪が怪しいかも。見せて見せて。マニキュア見つけた。まだあるかな。探してみよう。見せて見せて。紫色のネイル見つけた。りっちゃん、リップがもう1本あるはずなんだ。どこだろう。水中に来たよ。あるかな。あった見つけた。もう1本リップあったね。確かアイシャドウあったよ。探してみよう。しめしめチャンネル。アナちゃんが戻ってきた。どこかな、アイシャドウ。みんなはアイシャドウどこだかわかるかな。どこかな。りっちゃん、アイシャドウどこ。ねえねえ見てみて。アイシャドウ。見つけた？どれ？あった！こんなところに。くっついてる？しめしめチャンネル。わーい、全部戻ったよ。ねえねえアナちゃんのメイクを始めるよ。れいちゃん、エルサ、お願い。りっちゃん、まずこのセットには入ってなかったんだけど、これ開けてみて。フェイスパウダーだよ。お顔をポンポンしてあげよう。おでことお鼻と顎もしてあげよう。顎、おでこ。できたね。次はアイシャドウ塗ってあげよう。もう片方の目にも塗ってあげよう。反対側の目にも塗ってあげよう。こっち。おー、上手。オッケーですか？次はじゃあチークを塗ってあげよう。これを当てて。
筆でお粉を取ってさあ、アナちゃんにっこりアナちゃんにっこりしたところのてっぺんをチーク塗ってあげるよ。お、上手上手。次はリップを塗ってあげよう。ネイルを塗ってあげよう。どっちの色にする？水色ね。ぬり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 。反対側は紫を塗っていくよ。できたよ。追加でピンクを塗ってみるよ。はい。オッケーですか？最後の仕上げにもう一回チークを塗るらしいよ。ポンポンポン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 。オッケーですか？しましまチャンネル。アナちゃん可愛くなりましたか？じゃあ最後見てみよう。私があ、そうね。鏡持ってきました。見てください。ありがとう、エルサちゃん。初めてのメイク大成功。ちびエルサちゃんは雪遊びを始めました。それではチャンネル登録とグッドボタンお願いします。それじゃあバイバイ。また見てね。